はい、こんにちは、まえチャンネル前原です。はい、今日はこちらですね。うん、プラレール新幹線変形ロボシンカリオン E7 輝きです。以前紹介しましたね、こちらのシンカリオンね、 E5 と E6 ですね。はい、なかなか面白いおもちゃだったね。うん、プラレールから変形してロボットになるんだけども、うん、ちょっとね、接続部分が甘くてポロポロ取れたりね、うん、こう新幹線状態なのに蚊がポロって出てきちゃったりしてましたね。うん、今回の E7 はどうでしょうか。うん、はい、じゃあ早速なんですけども開けてみましょうか。はい、はい、よいしょ。あら、あ、またはい、はい、ということでこちらがプラレールのシンカリオンだね。うん、E7 でございますね。いいじゃない。うん、全然ここは外れたりしないね。うん、E5 と E6 とかここはね、ちょっと触ってるだけでポロって取れてたからね、顔が出てきたりしてたからね。はい、これちょうどですね、本物のプラレールの E7 系がありますけれども、うん、ほぼほぼ同じだね。色ちょっと違うかな。お、そうだ、シンカリオンの方が濃い青ですね。うん、窓とかはね、全く塗られてないね。うん、これは E5、E6 もそうだったけど、ちょっとここ残念だよね。うん、黒にでも塗ってもらうとね、全然違うんだけどな。うん、自分たちで塗るしかないっていうやつだね。そうだね。ただやっぱこのゴールドのラインが E7 系はいいですね。そうだね。うん、そしてこちらが中間車両ですね。うん、これはまあ武器庫だよね、いつものね。うん、はい、そしてこちらが後尾車両ですね。うん、まあほぼほぼ先頭車両と一緒だね。うん、じゃあ変形させてみようか。じゃあ遠心お願いします。はい、まずは連結させた状態でこことこのへこみが合わさるようにガチャッと。ああ、開くね、こっちがね。うん、こんな感じになってますね。開いてますね。うん、その次こうやってね、うん、こうやってガチコン、はい、うん、それで足を開く。うん、ここをガキン。 E5 と E6 のとこ、ここ展開するの忘れてたから。うん、でこれここ開きます。パネルね、うん、パネルがあってそれを展開。うん、はい、じゃあここからが見ものだね。うん、ここの、はい、お腹のボタン、はい、はい、これで一気に顔と両腕が開きましたね。うん、で手を展開してこれで完成だ。うん、でこの中間車を開くと車輪ドリルが収納されてるね。そうだね、 E7 の武器だね。うん、ここに設置、これで完成だ。うん、これが E7 輝きでございます。そうだね、かっこいいよね。うん、こうやって並べるとパパ一番この E7 が好きだな。そうだね、うん、すごいかっこいいと思う。かっこいい、うん、取りにも取りにくいし。そう、あのね、取れにくいっていうか全然取れないの。うん、ここの部分がこの 2台はすぐ取れるんだけど、取るって、そう、これ全然取れない。うん、今まで1回も取れてないよ。うん、手を動かしてこうやってやっても全然大丈夫。うん、すぐ取れない。おもちゃこうでなきゃね。うん、だよ。うん、この E5 と E6 でもやった通り、うん、こうね、上部を分離して、うん、反対側を入れ替えできるんだよね。うん、連結&合体、はい、これができるのでやってみましょうか。まず E6 と E7 ガチゴーガチン。そしてこっちもガチン。こんな感じだ。うん、ちょっとなんかもまぬけだな。うん、色的に違うな。赤と青だとなんかやっぱちょっと違うな。ちょっと緑ちょっとやってみようか。あ、そうだね。うん、どうでしょう。あ、こっちの方がいいかな。そうだね、うん、色的にすごくいい感じ。うん、ちなみにこの E7 の、車輪ドリルの武器は2つに分離できて、それぞれ手に持たせることができますね。さらに E5 と E6 の武器と合体連結させて、こんなすごい武器にすることもできますね。おい、聞いたか、新しいシンカリオンが出るんだってよ。マジで、俺たちだけでいいじゃねえか、シンカリオンは。だよな、なんでいるんだよ。E5 と E6 で十分さ、最強だろ。もはよな、なんだよ、いらないよ、シンカリオンなんて。どうぞ。いや、君たち、私が新しいシンカリオンだ。お前が新しいシンカリオンか。おい、見たか、あいつ、ちょっとかっこいいじゃねえか、ほんとだな。どうしよう。とりあえず気に食わないな、やっつけてやる。ああ、おい、大丈夫か、大丈夫か、大丈夫。ああ、この野郎。やっぱりな、俺たち手が取りやすいから気をつけようね。そうだった、忘れてた。今度は俺が行く。うわ、落ちちゃったよ。
お前、新しい新幹線だからって古い新幹線一番だよ。ドリルグラスト。はい、ということで今回はプラレール新幹線変形ロボシンカリオンの E7 輝きでした。はい、ということで E7 かなり良くなってましたね、うん、よかった。関節が取りにくい、今こんだけ激しく遊んでても全然取れなかったのが、うん、すごく良くなってたっていいなと思いますね。ハヤブサや E6 はすぐ取れるけど、うん、この E7 はすぐ取れない。そうだね、あと顔もすぐ出てこないしね、うん、随分良くなってたと思いますね。そうだね。はい、ということで、今日の動画はですね、もし良かったなとか面白かったなという方はぜひ高評価ボタンお願いしますね、はい、そしてチャンネル登録をしていただくと YouTube のチャンネル登録の一覧にマイチャンネルが出てきますので、ぜひチャンネル登録もお願いしますね。はい、はい、あとはコメントですね、コメントもいただけると大変嬉しいです。コメントはちゃんと返すようにしてます。はい、遅れてごめんなさい、はい、返すのがね、うん、はい、ということで今回は以上でございます。バイバイ。